ホワイトベースはもう動けん。全員に告げろ。陸戦の用意だ。白兵だ。三日月オーガス。これだけは言っておく。絶対に死ぬな。うるさいな。聞こえてるよ。そんなの当たり前でしょ。 ホワイトベースに急がなきゃ。小隊長さん、各駅のスイッチを押して。一旦引け。聞いたか。ギルン総帥が。何か混乱してるみたいだけど、いろいろあるんだよ。敵のモビルスーツだらけじゃない。そりゃジオン軍の最終防衛ラインだからね。ユノ、聞こえるか。こちらへの敵の攻撃が激しい。 ホワイトベースの直縁に回れ。ブライト艦長、了解です。アムの少尉さんのガンダムは？わからん。反応が消えている。撃墜はない。周囲に気をつけろ。どこから敵兵が出てくるかわからんぞ。了解です。小隊長が向かいます。それまで持たせてください。頼むぞ。連合軍か。コスミックミラーのモビルスーツだ。ユノ姉さん、ホワイトベースへのルートはこの先。 あとはもう一つあるみたい。ルートあるの？そういう核兵器スイッチのロック解除。2箇所あるからね。陣たちの先か戻って向かい側かよね。あれ？どこだ？ここ。え？三日月くん？うん。オルガどこ行ったか知ってる？ ソロモンにいた団長さんはもう火星に戻ったから大丈夫。その機体って新しいガンダムフレーム？前と同じだよ。なんか修理してもらったらこうなった。三日月くん用にがっつり回収されたガンダムバレバタスレプトや、バラ屋敷を含めた三日月くんの感覚にモビルスーツの駆動をより近づけてあるんだよ。三日月くんは自分のスタイルで戦えるようにってことでしょ。 そこまでして戦う必要が。別にいいよ。それでオルガの役に立てるなら。どうしてカラーはそこまで団長のことを。小隊長さん、もう一方のルートは電源が落ちてもう塞がってる。このまま進んで。行くぞ。バルバドス。みんなのところに帰ろう。 モビルアーマーのサブユニット。ブルーマたち、至るところに入り込んでるのね。片っ端からブレイクアウトさせよう。本番前の一暴れだよ。やれるだけやるさ。ブルーマの全滅確認。核兵器のスイッチに電源が入ったよ。少年ちゃん、スイッチ操作を。よし、行こう。ただ、こっちのルートは少し遠回りになるかな。しまった。出会い頭にドム。なんか動きが違う。あれ、ただのビッグドムのはずだけど。知り合い？いや、そうじゃないけど。もしかしてジオンの A チーム黒い三連星。 記録ではオデッサさん。ブルーマがブレイクイン。バルバトスだけじゃなく、鹿島にもデータもどんどん流れてきてる。どうせなら鳥もここにいれば簡単なんだけど。これで落とせ。核兵器のスイッチアクティブ。奥へ進みましょう。 今だ！撃て！撃て！しまった！伏兵！どんな奴が出てこよう。それが敵なら潰すだけ。そういうこと！一気に回し目で撃破！出てくるのか。出よう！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 
邪魔者は潰せば終わりだし。ユノ姉さん、考え方が果断らしくなってきたね。うん、先を急ぎましょう。終わらせて帰ろう。腹も減ったし。もう少しだけ付き合って、三日月くん。次はブルーマン。さくら、ホワイトベースは大丈夫なの？電波妨害が強くて、すぐそこの距離でも通信が繋がらないんだよね。前のバルバトスよりも少し動きやすいかも。敵の陸戦隊が出てくるぞ。総員、バズーカとライフルで立ち向かう。ユノ姉さん、通信回復。フライト艦長、お待たせしました。ユノ、遅いぞ。もう持たん。私たちで何とかします。ガンダムも一緒です。何？アムロは無事だったのか。え、あの、ガンダムです。あの白い木馬みたいなのを立つ。役がどれほどのものか見せてもらうぞ。誰あいつ？ザフトマン、ラウル・クルーゼ。ジェネシスを使って人類滅亡を企む、そんな人が中世紀に。この人がハーリスに。もう誰にも止められはしないさ。この宇宙を覆う憎しみの渦はな。なんかごちゃごちゃ言ってる。人の夢、人の望み、人の業。よその世界に戦乱を広げて何が望みなの？私のではない。これが人の夢、人の望み、人の業。覇者より強い。もういいよ、なんか難しいし。分かるのはここ。戦いは非常策。いついかなる時も。ブレイクアウトした。すごい迫力と悪意を持ったパイロット。このミッションの何かに引っ張られて無理やりブレイクインしたみたいだね。帰ろう、みんなのところに。よかった。こっちのガンダムも元の歴史にブレイクアウトしたみたい。でも本来ここにいるはずのガンダムはいなかった。探さないと。本当にいるべき仮面の男もね。いい作戦だった。次も頼むぞ。ありがとう。あんたの命も俺が守るよ。俺たちいいパートナーだな。まさか一年戦争にザフトの要注意人物ラウル・クルーゼとはね。でも肝心のアムロ少尉、シャア大佐はいなかった。アバオア空での戦いはトゥルーミッションでってことになりそうね。修正用のフラグメントキーは手に入ったの？修正データ2つ入手。宇宙世紀とポストディザスターの歴史。いつもの多重ブレイクとは少しデータ形式が違ってるなと思ったんだよね。アバオア空に異なる歴史のガンダムが複数いたってこと？ホワイトベースが着底してた場所まで2ルートあったの覚えてる？回り込んで下っていくルートと縦穴を一気に飛び降りるルートよね。そう、それどちらを進んだかでブレイク現象が変化したみたいなんだよ。トゥルーミッション発生に支障はないけど、多重ブレイク現象の特殊な例として記録しておくよ。
もう一つのルートも確認しておいた方がいいかもね。ユノ、今は先を急げ。ユノ、情報が紐づいたフラグメント機、今までになかったブレイク現象か。